なんだ、体の動きが鈍いぞ。早く持ってこい。キャビンアテンダントがファーストクラスの客に酒とキャビアをサービスするようにな。ジョースターの決闘というのは我が運命という路上に転がる犬のクソのように邪魔なもんだったが、7秒経過。まだまだパワーを感じる。下手だと俺が9秒動いた限界直後の時点で。どんな気分だディオ。何が起こったのかもわかるはずがない。私の思うに多分まだ一瞬しか動けない。